演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はしなクリスピンクリームワーカー洋服にスケットコラムスノーカスと洋服インクリスを試すね。おいぼーにクリスピンクリームワーカー大体1年ぶりくらいですね。前回は2年あるものが強かったのでそこに食べ尽くしたんですけど、今回は長期間限定の商品を食べたので、それではチャンネル登録よろしくお願いします。こちらからいただきます。バターの香りが結構効いてるな、このドーナツ。ビスケットはちょっと思ってたのと違うな。続きましてはこちらのチョコレート、どんな味なのか。チョコだけどちょこっと甘いってわけじゃないんだよね、ここのドーナツ。それがいいんだけど、でもビスケットはやっぱりちょっと思ったのと違うな。最後はこちらのドリンクですね。これも冷たくて美味しそうですね。これのビスケットが一番想像してたのに近いですね。そして今の時期にぴったりのこの冷たさがいい。ビスケットはいわゆるサクッとした感じではなくちょっとしっとりとした感じで、ちょっと思ったのと違いましたね。まあ美味しくはあったんです。それで最初に食べたドーナツの方はイーストドーナツのシンプルな味わいの中、あとにバタークリームの濃厚な香りが口の中に広がってきましたね。それがビスケットよくあってとても美味しいです。チョコレートの方はちょっとチョコレートが主張しすぎていて、甘さ甘さビスケットはちょっとかすんでしまった甘さの残念でしたね。なので最初のバタークリームのドーナツはこちら、チョコレートをこちらのテイストとしていただきます。そして最後はコーヒードリンク、これもクリームたっぷりでちょっとコーヒーの苦味もあってビスケットのザクザク食感、これはザクザクしてましたね、もう味わいでとっても美味しかった。ちょっとひんやり涼みたい、ちょっと食感も楽しみたいっていう時にいいかもしれません。ただあんまり作ってしまうとビスケットのザクザクがなくなるので早く飲まなければと思うので、ちょっとすかされてる感じもします。ないくもないですが、というわけでこちらの点数とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、よろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞開演。